今日はゼブラのデルガードのフィフスアニバーサリーゴールドエディションのパーフェクトセットが届いたので紹介していこうと思います。デルガードの発売から5年が経過したことを記念して、こちらのゴールドブラック、それからブルーゴールドの計8種類が登場いたしました。単体でも購入することができるんですけれども、持っていないモデルもあったので、せっかくなので今回は4本入ったパーフェクトセットを思い切って購入いたしました。通常は3850円で買えるんですけれども、ちょっと出遅れちゃったせいで Amazon で5000円で購入することになりました。まあ後悔はしておりません。多分パーフェクトセットが出ていなかったらタイプ LX しか買わなかったと思いますね。このようなセットにして物珍しさから買ってもらおうと、文房具マニアに向けた非常に罪深い商品だと思うんですけれども、まあ、この罪に残念ながら加担してしまいました。後ろにはなんとパーフェクトセットを買った人でないと手に入らないシリアルナンバーが記入された限定カードが入っていて、これを機にデルガードマスターになることができます。結構分厚い感じでしっかりとしたカードですね。では早速ペンの方を見ていきましょう。こんな感じに蛇腹の紙に挟まって入っていて、とても特別感が感じられます。こちらはデルガードのノーマルタイプですね。デルガードの中でも一番歴史があるモデルで、もう5年経ったとは時の流れは早いものだなと実感いたします。実はこのモデル、自分はこれまで持っていなくて初めてのデルガードのノーマルタイプとなっております。持っていなかった理由としては、タイプ LX とかの他のモデルを持っていたので、そんなに魅力を感じなかったからですね。まあ、ですがこのモデル改めて見ると結構かっこいいんですよね。バランスがすごい取れたデザインです。塗装の方もしっかりとメッキ部分はゴールドとなっていまして、グリップの黒色の部分との組み合わせが非常にかっこいいペンとなっております。書いてみたところ軽くて重心バランスがとても良くて、グリップの小さな凸凹が手触りを柔らかくしてくれるので、書いていて痛くなりにくいなと思いました。デルガードのいいところって、折れないペンなのにもかかわらず書き味がそこまで損なわれないところだと思うんですよね。折れない機能がついたシャーペンの中ではデルガードが一番好きですね。続いてはデルガードのタイプ ER でございます。こちらもすごい面白いペンで、だいぶ昔にこのペンを紹介したんですけれども、これでタイプ ER は2本目となりました。ペンを逆さにするだけで消しゴムが出てきてくれて、押さえつけても引っ込まないため、ノーストレスで字を消すことができるのが売りのペンでございます。自分はあまりシャーペンの消しゴムの部分は使わないのですが、まあ、グリップが少し太くなっていて持ちやすいっていうのはいいところですね。続いてはデルガードのタイプ GR でございます。こちらのタイプも自分は初めて購入いたしました。太軸のモデルなんですけれども、かなりグリップ性能が優れているなと感じました。ドクターグリップよりは固めなんですけれども、グリップ力はドクターグリップより勝っているなと感じました。結構ホコリがグリップにつきやすいっていうのは難点です。口金が唯一透明ではないモデルで、パッと見デルガードっぽくないペンですよね。あんまりスリムでないペンなので、まあ、見た目はあれなんですけれども、取り回しのしやすいモデルとなっております。最後はデルガードのタイプ LX でございます。デルガードの最高級モデルとして、グリップには真鍮が使われていて非常に重厚感があります。他にも LX はこちらの2本を持っているんですけれども、今回のブラックゴールドは非常に落ち着いた上品な色合いとなっております。デルガードってどのモデルも書き味が似ているんですよね。他のペンにはない独特な書き味となっております。 LX は金属の重みが少し感じられる書き味となっております。以上でデルガードの5周年記念パーフェクトセットの紹介をしてきました。しっかりとした箱に入っているので、なかなか使うのには抵抗があるんですけれども、買えてよかったなと思っております。ではまたお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。